基本的なことになるし、体の動きの確認だったりとか、ボートと体の動き、パドルの、位置とか、とても、原点に耐えれる、毎回原点に耐えれる大切な、所作なので、ちょっと一緒にやりたいなと思います。まずは、位置からところで、まっすぐフォワードストロークの確認をしながら、向こうの一番端っこまで行って、